ハレルヤー、ハレルヤー。今日このように教会が開かれ、また皆で集うことができるこの恵みを心から感謝します。本当に苦しい時が続きましたが、イエス様が十字架で亡くなられて、そして3日目に蘇られたように、イエス様が歩まれた受難の道は蘇りへの希望の道と続いていることを感謝します。私たちはそのイエス様と、そして今この聖霊様をこの場に、そしてインターネットで礼拝を捧げているお一人お一人の、またご家庭の上に聖霊様を今歓迎してまいりたいと思います。ハレルヤ。You know me.
できることを心から感謝します。我が心の目を開いてください。本当に父だけを見上げることができるように、主を求めて本当に天だけを仰ぎ、主の栄光を求めていきましょう。賛美してまいりましょう。私たちの罪のために亡くなり、三日目に蘇られました。そのほふられた子羊イエス様を賛美してまいりましょう。
ハレルヤ、感謝します。一言お祈りいたします。天の地なる神様、ありがとうございます。イエス様が絶えず天においても地においても栄光を受けられ、そしてその皆が褒めたたえられることを感謝いたします。天において主に栄光がありますように、そしてこの地において主の心にかなう本当に神の民の上に主の平和が満ち溢れますように、主の心が今日も天にあるように地においても成し遂げられることを感謝します。我らの王、救い主、主であられるイエス・キリストのお名前を通してお祈りいたします。アーメン。主に感謝の拍手を持って礼拝、賛美、誉れ、イエス様に捧げてまいりましょう。アーメン。感謝いたします。これからですね、私たちは喜びを持って感謝の捧げ物の時を持ちます。共に今日捧げるその捧げ物を手に持ったなら、それを主の御前に掲げ、そして祈っていきたいと願います。インターネットの先にある方々もですね、共にこの捧げ物に加わり、今日捧げる捧げ物を手に持ち、そしてそれをそれぞれまた蓄えてですね、また今度教会に来る時にぜひこの捧げ物を主の御前に携え登っていきたいと願います。お祈りいたします。天の地なる神様、ありがとうございます。私たちの手にこのように捧げることができる種をも主が与えてくださっていることを感謝いたします。絶えずこのような本当に試練や困難や暗闇が全地を覆っている時代の中において、主の約束を覚え、またイサクの中にあった信仰を覚えます。その当時に本当に飢饉が起こりました。試練がありました。しかしイサクはその年に種をまいた。彼はその1年のうちに100倍もの実を刈り入れることになった。主、ありがとうございます。アブラハム、イサクの神は今私たちの主であることを感謝いたします。そして主ご自身が本当に彼らを栄えさせ導いたと同じように、私たちの人生をも経済の領域、健康の領域、全領域において羊飼いとして私たちの手を取り導き続けてくださる、その主であられることを信頼し、主の名を褒めたたえます。この捧げ物を主に信頼し感謝を持ってお捧げいたします。また今日10分の1を捧げる人々の上に、マラキ書の約束に伴い天の窓が開かれ、恵みの雨が絶えず降り注ぎ、主よ、あなたご自身の御使いを使わせてください。それぞれの働き、歩み、健康、また生活、家庭、それが不作にならないように主が守りを置かれることを感謝します。力あるイエス様の名前を通し感謝を持って主の御前にお捧げいたします。アメン。主は良いお方です。賛美してまいりましょう。我が魂、我が魂、主を讃えよ、聖なる皆を褒め讃えよ、主のよくしてくださいことを何一つ
ハレルヤ。私たちの主に大きな拍手を送りましょう。本当に主は良いお方、本当に主は私たちに必要以上のものを与えてくださるお方、本当に感謝いたします。私たちの恵みである主に大きな拍手を送りましょう。賛美中の皆様ありがとうございました。感謝いたします。アメン。本当に主は良いお方、本当にこの方に私たちはついていくとき、本当に力を与えられ、勇気が与えられ、本当に喜びが与えられることを感謝いたします。はい、今日、これからお知らせの方に入らせていただきたいと思いますが、本日から、またこの礼拝がですね再開できることを感謝したいと思います。本当にこの道を開いてくださって、何よりも主が喜びを持ってこの礼拝を受け取ってくださることを感謝します。はい、この礼拝参加にあたってですね、いろいろと皆様にご協力いただきたいことがあります。まずですね、この礼拝が始まるにあたって事前登録申し込みっていうのがですね必要になってくるんですね。で、今人数制限をさせていただきまして、でその中で密を避けてディスタンスを取って礼拝をしていきたいと思いますので、ぜひ皆さんご協力をお願いいたします。で、この事前登録なんですけども、一応月曜日、日曜日の礼拝、今度の日曜日の礼拝に参加したいというときはですね、その前の週の月曜日から木曜日の午後5時までの間にウェブで登録を行ってください。で、このウェブ登録がちょっと難しいという方はですね、電話での登録も受け付けております。で、この電話登録はですね、月曜日が私たちスタッフはお休みをいただいておりますので、火曜日からの申し込みとなりますので、よろしくお願いいたします。そして土曜日、その土曜日までには結果を皆様に出席できる方たち、その他の方たち、できない方たちもですね、申し込まれた方たちにメールでお知らせをさせていただきますので、皆さんの LINE の方には入っていると思いますけども、メールアドレスが書かれていると思うんですね。新宿シャロームチャーチ PP の G メール、こちらの受信をできるように設定をしておいていただきたいと思います。中にはですね、このメールがこう拒否されてしまうような設定にもなっている方もいらっしゃると思いますので、そういったことがないように、ぜひこのメールアドレスが受信可能なように設定をよろしくお願いいたします。はい、そしてこの街道礼拝に出席される際にはですね、ぜひ覚えておいていただきたいのが、まず礼拝出席、礼拝奉仕については自己判断で責任を負って行ってくださいということです。そして普段から出席されている礼拝での事前登録をお願いいたします。引き続き密を避けるために重複した礼拝出席を避けていただくために、そのようにお願いいたします。そしてご自分の一緒に生活されている方、ご家族の方、一人でもですね、ちょっと調子が悪い、発熱がある、また咳している、そのような方がいらっしゃるようでしたら、ぜひ礼拝の方は出席をお休みいただいて、インターネットの方で出席をしていただければと思います。また自分自身が基礎疾患がある、持病を持っている、もしかしたらかかったら悪化する恐れがある、そのような方はですね、本当に無理せずにインターネットの方で礼拝に参加してください。そしてまたそれ以外にでも少しでも不安のある方は無理せずにお休みいただければと思います。で、礼拝方針に当たっている方も、ぜひ同じような形でお願いいたします。そしてもしも当日ですね、なんか今日に限ってちょっと調子が悪いという方も、ドタキャンという形になるかもしれませんけども、それ全然構いませんので、そういうような方も、ぜひ勇気を持って一言、こちらスタッフの方に連絡をいただいて、お休みしていただいて家庭での礼拝を、していただければと思います。はい、で、教会に来られたらですね、ぜひ、両手を伸ばした、距離、その距離を取っていただいて会話とかをしていただきたいと思うんですけども、できるだけ最低限にそれもしていただきたいと思います。必ずマスクをつけてですね、そのようにしてください。で、賛美をするときもぜひマスクをして歌ってください。で、
礼拝中もしこう体調が悪いってもしもですねなんかその礼拝中メッセージ中でも、構いませんのでそういうような時がありましたらぜひ退出していただいて、体調を整えてまた戻ってきていただくまたは、ご自宅の方に帰られる、そのような対処を取ってください。そして礼拝後交わりを持たずに速やかにお帰りいただくようにお願いいたします。はい、そして必ずですねこの礼拝に来られた時1階の受付を通ってください。でその受付でまず体温を測らせてもらいます。非接触型の体温ですね、こちらの方に測っていただいてそれから、名前にこちらでチェックをさせていただきます。で手指消毒が置いてありますので必ず手指消毒をしていただいて、来ていただくんですが、まあ、その時からもうマスクは必ず着用してください。でもしマスクがないという方がいらっしゃいましたらこちらスタッフに言っていただければマスク用意してますので、そちらを差し上げることもできますのでそのように声をかけてください。はい、ですね、一応このような形で、やらせていただきますのでよろしくお願いいたします。そして、まあ、今回出席登録に漏れてしまった方もいらっしゃるかと思うんですね、まあ、そういった形は、次の週に優遇して、礼拝出席できるように配慮させていただきますのでよろしくお願いいたします。はい、お知らせの方は以上になります。皆さん本当に久しぶりにですね、このように会うことができたことを感謝いたします。今日はここに街道に来られている方たち、特別となりますけれども、久しぶりの生慎吾先生に会えると思いますので、ね、生慎吾先生のメッセージを楽しみに、拍手を持って講談にお呼びしましょう。ハレルヤ、感謝します。イエス様を褒めたたえ本当に主に感謝捧げます。共に私たちが集い、そして礼拝捧げることができること、そしてもちろん引き続きインターネットの先でもどこにおいても私たち本当にこの新約聖書の時代に生きる者たちはイエスキリストの血によってあがなわれ、聖霊様が私たちのうちに生きることを通して一人一人が主の宮として礼拝捧げることができることを感謝いたします。また今日はですね、特にイスラエルのこのカレンダー祭りの中においては今日から杉越の祭りがスタートしていきます。この杉越の祭りは本当にこの聖書の覚えるべきこの祭りの中においても最も重要な祭りの一つです。そしてこれは私たちの救いにも関係する最も大切な祭りでありますので、今日は杉越を覚えてですね、その杉越の生贄となられたイエス様、その十字架の恵み、ともに聖書から見ていきたいと願います。出エジプト記の12章13節から14節、はじめにこの杉越のオリジナルが記されている出エジプト記の12章13節14節、ありがとうございます。前にも出ますのでご一緒に朗読してまいりましょう。はい、あなた方のいる家々の地はあなた方のために印となる。私はその地を見てあなた方のところを通り越そう。私がエジプトの地を打つとき、あなた方には滅びの災いは起こらない。この日はあなた方にとって記念すべき日となる。あなた方はこれを主への祭りとして祝い、世々守るべき永遠の掟としてこれを祝わなければならない。アメン。アメン。ここに世々守るべき永遠の掟と書かれています。この後にはパン種をいらないパンの規定、またこの杉越の食事などがあり、現在に至るまでユダヤ人たちはこの杉越の食事規定を守っています。で、この世々に守るべき永遠の掟っていうのは、そのように私たちが規定を守るということではなく、その杉越の本質を理解し、これを永遠の記念として覚える。はじめに答えを言いますと、その私たちが覚えるべき杉越の本質、その記念とすべきものはイエス様の十字架、その流された血潮です。それを通して全てのこの杉越の立法的なものから私たちは解放されたということ、後でヘブル書の中から見ていきたいと思いますが、とにかくこのエジプトからの救いというのがですね、この聖書の歴史の中においてとても重要な分岐点、記念とすべき神様のこのイスラエルに対するメッセージとなります。この後の書簡を読んでも繰り返し繰り返し繰り返しエジプトから救い出されたことを覚えなさい、そのことを忘れてはならない。主は詩篇の中においても預言者たちの口々を通しても出エジプトのこの杉越の出来事を繰り返して語っておられます。なぜでしょうか。
そこにはとても重要な意味があります。私たちはエジプトと聞くと、まあ、エジプトの国だけ国家を思い描きます。しかしエジプトとはですね、聖書の中ではヘブル語ではミツライムという言葉で使われています。そしてそのミツライムというのは何かというと、壁で囲まれた場所という意味ですね。まあ、私も今壁で囲まれてますけど、まあ、そういう意味ではなくてですね、制限された場所、壁で囲まれて自由のない場所、それがミツライム、エジプトという場所です。実はですね、神様が初めに作られたエデンの園、エデンも城壁で囲まれた場所という意味があるんです。しかしそれは抑圧とか私たちをこの圧迫するものではなく、エデンとは喜びという意味があります。詩篇の中で本当にこの礼拝者が言っています。主は私を喜びで取り囲まれます。エデンとは主の喜びが取り囲んだ場所だったんです。主の見ての守りのある場所、主が好意と恵みを注いでくださっている場所、それがエデンでした。しかしエジプト、ミツライムとは抑圧され、縛られ、自由がなく壁の中に牢獄のように閉じ込められた場所、それがエジプトでした。それですので、これエジプトの政治的な力、国家を超えた霊的なものであり、そしてその起源はもっと古くからあります。例えばバベルの塔を建てたニムロデという人物が出てきます。創世記を読むと私たちが混乱する一つの言葉があるんです。それはニムロデは地上で最初の権威者になります。主権者になります。そして聖書には何て書かれているのかというと、彼は主のおかげで権威あるものとなったと書かれているんです。主のおかげで彼は力を得て支配者となったって書かれているので、主がニムロデを祝福したかのように読んでしまいます。しかしですね、これはこの訳をもっと詳しく調べると、主のおかげでではないんですね。実は正しく訳すとするなら、主に反抗してと書かれているんです。主に反して権威者となった。それですので、主に反抗するバベルの塔を建てていきます。そうするとその意味が通ります。それですので、このミツライム、エジプト、人々を抑圧する力っていうのはもっともっと深いところにあり、そして今でも社会の中に、システムの中に、政治の中に、人々の思想の中に同じものが働き続けているんです。それは何かというと、もうシンプルに言うならとても簡単なことです。罪の性質であり、そしてその罪の根源は、先ほどニムロデの話で言いました、神に反して生きることです。神に反抗し、神に背を向け、神に背いて生きる。実はですね、この罪というものには段階があります。私たちは見える罪を罪として認識します。盗むこと、殺すこと、勧誘すること、嘘をつくこと、もちろんそれらは罪ですけど、罪の実です。リンゴの木を見るときに、なぜリンゴの木だと分かるんですか？実を見るので、あ、これはリンゴだと認識します。桃も、あ、桃もってちょっと言いにくいんですけど、すみません。あ、桃の木もですね、あ、本当にこの実を見て、それが桃だと分かります。私たちが罪の実を見るときに、自分に罪があることが分かります。でも、それ自体が原因ではないんです。実はもっと深いところにあります。罪の根っこ。ダビデは詩篇51篇開きませんが、その中で悔い改めをするんですね。そして本当に深い悔い改めを神の御前に祈ります。それが詩篇51篇です。その中で3つの段階について言ってます。彼が初めに言ってるのは、背きの罪を許してください。背きの罪とは何でしょうか？これが根っこ、根源的なものです。神から反し、神に背を向けて生きる生き方、すなわち自己中心、それが根っこです。罪の中心とは何でしょうか？蛇がアダムとエバに言いますね。これを取って食べるとき、あなたが神となる。すなわち私が人生の心の王座に座し、私たちがいつも自分自身が裁きの座に座し、私たちが人生の主となること、それが実は罪の根源、背きの罪と聖書は呼んでます。でさらにダビデはですね、詩篇51篇の中で背きの罪に続いて、彼が主の御前に申し上げたのは、私の
トガを許してくださいと言います。トガとは何でしょうか。それは木で例えると、ソムキの罪が根っこであるなら、トガは幹や枝のようなものです。それはただ一世代で立て上げられたものではなく、これは何世代にも分かれて積み重なってきた罪の行いですね。木も一年でなるのではなくて、何年、何十年、長いものでは何百年、またもう千年を超える樹齢の木もあります。そのようにこの時間をかけて木が出来上がるように、私たちもアダムから始まり、またノアから新たにスタートし、今に至るまで先祖代々神に背き続けてきたその罪の生き方があります。それが聖書の中ではトガと呼んでます。その結果、私たちの人生の中から出てくるのが罪の生き方なので、ダビデは詩編51編で、背きの罪を許してください、トガから私をあがなってください、そして私の罪を許してくださいと言っています。3つの段階に分けています。それですので、私たちは罪が許されたという時に、ただ私たちの罪の行いが帳消しにされたということだけではなく、もっと深いところ、根源にあるもの、背きの罪、神に反抗する生き方、ではこの出エジプトの出来事はまさに私たちの罪の根源、ミツライムとはもう捉えられて、そこから逃れることができない、抑圧されて自由がない、誰も罪に対する解決を持ってはいません。どれだけ善良な人も、どれだけ素晴らしい優しい心を持った人も、どれだけ良い行いをした人も、どれだけ偉業を成し遂げた人も、誰一人神の前には人の力においては義と認められることはありません。主ご自身が言っておられます。義人はいない、一人もいない、すべてのものが私から離れ去り役に立たないものとなった、別訳ではもう腐り果てたものとなった、そのように書かれています。またイザヤ書を読みますと、人々の義、人間の義は神の前では汚れた下着と同じであるとも書かれています。それですので、私たちは誰一人この罪に対する解決を持っておらず、誰一人神の御前に義と認められる者はいないんです。すなわちそのことを知るとき、エジプトに捕らえられたイスラエルと同じように、私たちも罪に捕らえられ、抑圧され、そこからもう抜け出す手段を持っていない。パウロはこれを罪の奴隷であったとローマの手紙の中で言っています。しかしイスラエルは子羊の血を門中に塗り、そしてエジプトから出エジプトしていきます。それは何において完成し成就したかというと、まさにこの地上に来られ、私たちの罪の身代わりとなって十字架にかかられ、そして血を流された、イエス・キリストの十字架の贖いを通して、その罪からの許しと解放がなされたことを感謝します。私たちもイエス様を通して出エジプトしていく、抑圧され捕らえられた罪の生き方から自由にされていく、そして今度は何が回復していくかというと、エデンの園が回復していきます。罪に、恐れに、プレッシャーに、心配にいつも取り囲まれて生きるその生き方から、今度は主に対する信頼、主の喜び、主への褒め歌、主への賛美、主への感謝、それが私たちの心を取り囲むようになることを感謝します。いきなり主のもう回復は完全な回復です。しかし私たちの内側でいきなりそれが回復するわけではなく、それは段階を経て回復していきます。それですので、イエス様が最後に言われた言葉、使徒の働きの一章の中でですね、天に昇る時にイエス様は言われたんです。何て言われましたか。聖霊が望む時、あなた方は力を受ける。その力とはギリシャ語ではデュナミス、イエス様が死者の中から復活されたその同じ力を受けるようになる。皆様、この過ぎ越しを今週経て、来週の日曜日は復活の時であることを感謝します。デュナミスの力、よみがえりの力、復活の力が私たちの上に臨む、そのことを覚える、その時とされることを感謝いたします。
イエス様はこの聖霊が臨むときにデュナミスの力、イエス様を死者の中から復活させた同じ神の力があなた方のうちに働く。それゆえにエルサレムから始まり、このユダヤ、サマリアおよび地の果てにまで私の証人となる。そんなにイエス様言われたんですね。その段階は何でしょうか。エルサレム中心から始まり、ユダヤその周辺、そしてサマリアその近隣、そして地の果てにまで及んでいく。主の回復はいつも内側から外側へと広がっていきます。私たちは逆のことを求めます。外側が変われば内側が変わるだろう。それなので経済が変われば、職場が変われば、もっと関わる人々が変われば、私たちの周囲が変わればもっといい人生生きられるのに、しかしどれだけ周りのものが変わったとしても心が変わらない限り、私たちの人生は本当の喜びに満たされることはありえません。箴言の中にはこういう言葉が書かれています。彼は心の中では感情づくだからと新改訳聖書では書かれてますけど、英語の訳では彼は考える通りの人間である。それなので私たちの心が変わらなければ、また私たちは虚しい、そして本当に惨めなこの思いの中に絶えず帰ってしまいます。これは繰り返しメッセージの中で語っていますが、箴言の言葉から引用してペテロがこのことをことわざとしてペテロの手紙に書きました。なんて書かれてるんでしょうか。犬は吐いたところにまた戻る、豚は身を洗ってもまた泥の中に転げ回る。その意味は何を意味しているのかというと、私たちの内なる人、私たちの内側がキリストによって変えられなければまた同じ惨めな状態に戻ってしまう、そのことを意味しています。それですので主は十字架の贖いを通し、聖霊の力を通し、どこから回復を始めたいのかというと、エルサレム、すなわち私たちの内側から回復をもたらしたいと願っておられます。そして内側から起こる回復が私たちの本当に生き方に、私たちの周囲の人々に、そしてこの地に臨んでいく。命の泉が尽きることのない湧き上がる川のように私たちの内側から出るようになる。その回復をイエス様は十字架を通して与えたいと願っておられる。イエス様はその使徒の働きの一章の中で言われました。私の証人となります。私たちはその言葉を聞くとき、証人になりたい、主の証人になりたいと思うんですね。皆さん本当に証人になりたいですか。はい。じゃあその言語を知ると証人になりたいという数の人が減ると思います。その言語は証人ではなく殉教者と書かれているんです。イエス・キリストの証人は殉教者なんです。すなわちこれはもちろん私たちが福音を伝えて捕らえられ殺される、もちろんそれは立派な素晴らしい殉教者の役割です。しかし私たちはキリストにあっては日々日常生活をしながら殉教者です。パウロは何て言ってますか。私にとっては日々死の連続ですと言ってます。そしてガラテヤの2章20節、イエス・キリストの十字架によってもはや私が生きるのではなく、キリストが私のうちに生きておられる。この地上に私が肉体を持って生きるのはイエス・キリストを信じる信仰によっている。すなわち私たちは殉教者。バプテスマのヨハネも殉教の前に言います。私はもっともっと衰えなければならない、そしてあのお方キリストはもっと盛んにならなければならない。殉教者とは何でしょうか。私が消えていくことです。そしてキリストが大きくなることです。これが皆さん救いの結果です。先ほども言いました、根がある限り実が出ます。私たちは本来罪の根を張っているので罪の実を結びます。しかし救われたとは何かというと、根が変わったんです。もはや罪に根ざすものではなく、私たちはキリスト、永遠の命、命の木に属する者たちです。命の実を結びます。これを別の言葉で言うなら、王が変わったということです。罪とは先ほど言いました背きの罪、それは自分が神のようになる、自分が王である。
しかし救われたとはもはや私が王ではなく、私が王座に座すものではなく、キリストが私の支配者である、キリストが私の主である、キリストが私の主権者である。だからですね、パウロははっきりとローマの手紙の10章で救いの定義を言っています。なんて言いますか、心でこのイエスキリストの救いを信じ、そして口でイエスを告白とは言ってないですよ。何でしょうか、イエスを自分の主だと、この方が私の王です、この方が私の主です、もう主権者が変わりました、私ではない、主が私の人生の主権者です、そのことを告白するときにあなたは救われるのです。それですので、もう一度言います、救いとはイエス様の血で現れ、そしてエジプト、もう罪の奴隷から私たちは解放された。それだけでなく王権が変わります、キリストが私の王となる。ともにヘブルの手紙の9章14節、イエス様の血によって私たちがどのようにあがなわれたのか見ていきたいと思います。ヘブルの手紙の9章14節、ご一緒に朗読してまいりましょう。はい。ましてキリストが傷のないご自身を常しえの御霊によって神にお捧げになったその血は、どんなにか私たちの良心を清めて死んだ行いから離れさせ、生ける神に仕えるものとすることでしょう。アメン。私たちの良心を清めてと書かれています。これは開きませんが、ヘブルの手紙の10章の中にはですね、邪悪な良心が清められたと書かれているんです。不思議ではないですか。邪悪な良心って何か矛盾しているように感じます。良い心なのにそれが邪悪、汚れた良心。すなわち私たちはもちろん生まれながらの人間としても優しさ、生まれながらの人間としても愛情、生まれながらの人間としても正しさっていうのを持っているんです。しかし聖書が言う価値観、神の基準から見たその価値基準は、すべての良心は罪の根っこのゆえに汚れている、もう自己中心に支配されている、すべての私たちの良い心でさえそれが邪悪なものになっている。聖書はそのように言っています。しかしその邪悪な良心、心をイエス様の血は洗い清める、そのように約束されていることを感謝いたします。そうです、エレミア書の中では何て言ってますか。主は、人の心は陰険でそれは治らない。私たちは自分で変わりたいけど変われないんです。その時に葛藤が湧いてきます。皆さん、このような葛藤を経験することはいいことです。愛の人になりたいと願うことありますか。本当に許しの人になりたいと願うことありますか。喜びの人になりたい、平安を持ちたい、願いますね。本当に主よ、私を愛の人にしてください、願うんです。でも実際に人生の中で起こる出来事、関わるこの物事、さまざまな中で自分の中に愛がない、自分の中に寛容さがない、そのことを本当に私たち直面することが日常生活の中で山のようにあると思います。その時にサタンはすぐ耳元でささやきます。やっぱりダメだ、お前はできない、無理なんだ、神様の似姿に変わる、そんなことはもうやめておけ、何度も願っても何度も求めても無理だったじゃないか、そのようにサタンは私たちにささやきかけるでしょう。しかしその時こそ皆さん信仰を働かせる時です。そしてその時にこそ主の恵みにより頼む時です。主の恵みは、感謝なことに人にはできないことをする力がそこにはあります。あの偉大な使徒パウロでさえ自分の内側の葛藤でもう打ちひしがれるんです。自分は変わりたい、キリストの似姿になりたい、しかし自分の中にはもう一つ邪悪な性質があり、罪の根っこがあり、そしてパウロはそれをもう発見した、この発見した自分の罪の性質を発見したっていう言葉は、なんと歴史的発見で使われた言葉をパウロはそこにあてがってるんです。それほどに偉大な発見が
自分の罪を発見するということで、彼はそれに気づいた、発見した、分かった。そしてもうそこからはどうしても逃れることができない。誰がこの惨めな人生、惨めな私の生き方から救ってくれるのか。パウロはそのように嘆き葛藤します。しかしその時、彼に一筋の光、ただ一つの道、希望が見えます。何でしょうか。イエス・キリストです。今はイエス・キリストのゆえに感謝します。なぜならキリストにあって罪に定められる者は一人もいないからである。その葛藤からパウロはもう偉大な福音の真理へと進んでいきます。それですので、私たちが決心して愛の人になれたら、主が介入していないんです。自分の努力でそうなった、なので主に栄光が返されません。私たちが変わろうと思っても変われない。本当に神の人格を持ちたい、そうしたくてもできない。その時に湧いてくるのが祈りです。主よ、助けてください、私にはできないんです。そしてその時に出てくるのが主への信頼です。あなたを求めます、私にはできないことが神にはできることを信じます。あなたの決心の実、あなたの努力の実、あなたの決意の実って書かれてますか。愛、喜び、平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、自制はあなたの努力の実である。書かれてません。ガラテヤ5章には御霊の実と書かれています。すなわちイエス・キリストとつながることを通してのみ結ぶことができる実、聖霊様が私たちの内側で生きて働き、命があるゆえに結ぶ実、それが御霊の実です。それですので、このイエス様の血潮は私たちの心、良心を清めることができる。そしてここに書かれています、死んだ行いから離れさせ。もちろんですね、私たちはこの死んだ行いということを読むときに、罪の生き方、罪の行い、そのようにすぐこの生活に当てはめて考えます。もちろんそれは悪いことでありません。しかしこれを原文で調べると、命のない儀式の原種と書かれています。もう一度言います。死んだ行いというのは命が伴わないこの立法的なこの規則の原種と書かれているんですね。すなわち今日初めに読みました杉越の祭りを世々の記念として覚えなさいと書かれているので、それをそのまま私たちが今の時代においても行い、またそれを通して私たちが杉越の贖いを受けるのではなく、その杉越の祭りの一つ一つの食事や規定やパンを、このパン種を入れないパンっていうのは全部何を意味しているのかというと、イエス・キリスト、このお方を通して聖書のすべての律法は全うした。イエス・キリストを通してすべてが完成した。それですので、このヘブルの手紙の記者はそのような死んだ行い、自分たちの儀式を繰り返すことを通して神に認められようとする生き方から私たちを清めることができる。それは何でしょうか。十字架で流された子羊の血、イエス・キリストの血潮が私たちを洗い清めます。この後にもですね、その説明が書かれていますが、今日はですね、最後後半9章25節から28節まで朗読し、そしてまとめていきたいと思います。ヘブルの手紙の9章25節から28節、ご一緒に朗読してまいりましょう。はい。それも年ごとに自分の血でない血を携えて聖所に入る大祭司とは違って、キリストはご自分を幾度も捧げることはなさいません。もしそうでなかったら、世の初めから幾度も苦難を受けなければならなかったでしょう。しかしキリストはただ一度、今の世の終わりにご自身を生贄として罪を取り除くために来られたのです。そして人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているように、キリストも多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられましたが、二度目は罪を負うためではなく、彼を待ち望んでいる人々の救いのために来られるのです。
アーメン、アーメン。ではこの過ぎ越しの重要さということですね、このヘブルの手紙の中で解き明かされていますが、過ぎ越しの祭りはユダヤ人たちが行う祭りは毎年この生贄をほふらなければなりませんでした。 毎年血がこの罪の許しのために捧げられる必要があったんです。しかしここに25節書かれています。キリストは幾度もこのご自身を捧げることはなかった。実はモーセがこのことのゆえに約束の地に入れなかったんです。あれほど忠実にイスラエルを導き、モーセはどういう人でしたか。この地上で最も謙遜な人なんですね。謙遜な人、最も謙遜な人っていうのを自分で書いたんです。これ本当に謙遜じゃないと書けないんです最も謙遜な人物、そしてイスラエルのために老子40年間荒野をさまよいイスラエルを導きました。しかしたった一つのことのために約束の地に入れなかったんです。何をしたんでしょうか。岩を叩いた、二度目に叩いたんです。一度は良かったんです。一度目は主がこの岩を杖で叩きなさい、そしてその岩を叩いた時に水が流れ出てイスラエルはそれを飲みました。また別の時に喉が渇いた、あ本当に私たちは死んでしまう、民がつぶやきます。そしてモーセはもう本当にその日心の中にフラストレーションを抱えていたんです。なぜなら姉のミリアムが死んだばかりでした。自分の身内も死に、自分の心も苦しいのに、民はもう自分たちの水が欲しい、死んでしまう、いつもと同じようにつぶやき始める。そしてモーセはもう我慢できなくなって、いつまで私は牧者しなければならないんだ、いつまでこの役割をしなければならないんだ。神様は言います。岩に命じなさい、水が出る。しかしモーセは怒りを爆発させて岩を叩いたんです。確かに水は出ました。しかし主はその一点でもうモーセを約束の地には入れない。ではその岩を2回目に叩いたということは何を意味するんですか。今読んだこの箇所です。キリストを2度十字架につけるということです。イエス様はたった一度罪を取り除くために十字架にかかられました。2度かかる必要はないんです。ではそれ以降は何が必要なんでしょうか。信じて告白することです。神様はモーセに命じたんです。岩に命じなさい、告白しなさい、そうするなら岩から水が出る。しかしモーセは叩いた。それはキリストを2度十字架につけることを意味し、私たちも今のこの人生の中でイエス様の十字架の恵みをどうやって受けるのか、どうやってその救いに預かるのか。一度イエス様が2000年前に十字架にかかられた、完了した、その真実は私たちの告白を通して、私たちの信仰によって私たちの人生に働くようになります。なのでここのヘブルの手紙の記者はもう強調して、ただ一度、幾度も捧げる必要はなく、ただ一度でその罪の生贄として私たちの罪を取り除くために来られた、強調して書いてます。そして27節に書かれています。そして人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっている。実は皆様、私たちはみんな裁きの座に立つことになります。置換神学って聞いたことありますか。置き換え神学ですね。これ一番よく言われるのがイスラエルです。このもうこれは歴史の中で言われてきました。もう3世紀からそれが始まっていたんです。イスラエルはもうなくなった、教会が取って代わった、イスラエルは神から退けられた、それが置き換え神学ですね。しかしもちろんこの2000年間は教会時代として教会が福音を担ってます。しかしローマの手紙などを読みますと、異邦人の10万がなるときにイスラエルは全て救われる。イスラエルがなくなったわけではありません。神の計画の中においては最終的に教会も異邦人もイスラエルも全て回復する、それが神のご計画です。置き換え神学っていうのがですね、本当にこの教会の歴史の中で繰り返しこの
生徒たちの中に入ってきました。ではその置き換え神学の思想が私たちの中にもあるんです。なのでこの裁きを受けるということを読むときに私たちは置き換え神学が働きます。あの人きっと裁き受ける、神を知らないあの人、私は関係ない。そうではありません。聖書の中には私たちは皆と書かれているんです。これは第2コリント5章の中で書かれています。パウロは私たちは皆裁きの座に立つことになる。なので私も皆様もみんな主の裁きの座に立つ日が来ます。その時問われることいくつかあります。今日は全部見ることができませんが、一つははっきりとイエス様が言っておられるのはマタイの福音書12章、私たちの口の言葉について主は問われる。私たちの口から出た一つ一つの言葉、私たちが義とされるのも口の言葉により、私たちが罪に定められるのも私たちの口の言葉による。なぜそれほど口の言葉ということを問われるんでしょうか。なぜなら言葉は神である。言葉は主が与えてくださった、人類に与えられた最高の賜物なんです。動物たち話しますか。イルカが話している、まあ話しているかもしれませんけど、何か超音波みたいなものを出して交信を取り合ってるんですね。もう動物たちいろんな鳴き声を出して合図はします。しかし言語、言葉という能力は人に与えられた特別な神からの賜物です。この言葉をどのように大切に用いたのか、それは主を敬うこと、主ご自身に対する態度と一緒なんです。なぜならこの口の言葉でイエス様を告白して永遠の命に至ることができます。しかしこの口で主を否定して私たちは滅びに向かうこともできるんです。黙示録の中においては最終的な裁きが下るとき、暗闇が全地を覆うとき、何が起こるんでしょうか。なぜ神は裁きを下すんでしょうか。それは愛と憐れみのゆえなんです。段階を追って裁きが下ります。なぜなら繰り返し書かれています。それでも彼らは悔い改めなかったと書かれているんです。ということは神の御心は何ですか。その裁きの中で悔い改めて欲しかったっていうのが神の心です。愛ゆえに段階を経てその裁きを黙示録の中で下しています。最終的な最も苦しい裁きが下るとき、この地が暗闇で覆われ、人々は何をするかというと神を罵って舌を噛んだと書かれているんです。皆さんこれは本当に最も深い神への反逆です。神を最後の言葉で罵った、そして救いを自ら噛み切ってそれを拒んだということですね。それですので聖書の本当に神の御前に立つときに私たちが問われる重要なことは、私たちの口から出た一つ一つの言葉、それを本当に主は問われます。ある牧師が臨死体験した話を以前にしました。ある牧師が臨死体験し、そして病気の治療をこの受けているときに体が楽になったんです。自分が起き上がりました。そしてもうこんなに今まで楽な体経験したことがない、治った、癒された。医者に呼びかけます。医者は自分の方を見ません。家族が周りにいます。家族にも言うんです。良くなった、立ち上がった、こんなに体が軽くなった。でも家族は自分を見ないんです。どれだけ家族に呼びかけても家族は自分の方を見ません。ただ一点を見てみんな泣いてるんです。その牧師がそこを見ると、なんと自分の体が横たわっていたんです。彼は一時的に心肺停止して死に、魂が抜け出したんです。そしてその時にイエス様が現れました。そしてイエス様が言います。あなたがどのような人生を歩んできたのか、あなたの体をもう一度見なさい。彼が見るんです。驚きました。さっきと違う格好してるんです。黒いジャケット着てたんですね、その横たわってる自分が。そしてその黒いジャケットを見ると、無数の悪口、訴え、無数の神に反する言葉がもう山のようにそのジャケットに書かれてたんです。それがあなたが口にしてきた言葉、身に負っているものです。私はもう一度チャンスを与えます。魂を戻します。
あなたの後の人生を通して口の言葉がどれほど重要であるか人々に述べ伝えて回りなさい。彼は今本当に真実な伝道者、福音宣教者として今も活躍していることを感謝します。それですので、これ詩編109編に書かれています。私たちがその呪いの言葉を口にするとき、祝福を喜ばないとき、それが身に着る服となる。私たちの骨にまで染み込み、私たちの人生そのものとなっていく。そのような私たちはもう捉えられた人生の中にいます。なのでもう手遅れなんでしょうか、やり直しが効かないんでしょうか。そうではありません。今日のメインのメッセージは、イエス様の血潮は全ての罪から私たちを清める力があるということです。そしてその血はどこに塗られたんですか。家の門中に塗られました。では詩編の中でダビデが言ってます。主よ、私の口をこの門を守ってくださいと言ってるんです。私たちの体の門中は口です。ではどこにイエス様の血潮が塗られる必要があるのかというと、私たちの唇。先ほど言いました、その血を物理的に注ぎかけるのではなく、2回目は、1度目はイエス様がもう物理的に血を流しました。でも2回目は神はモーセに告白しなさいと言ったんです。私たちの口がイエス様の血を告白するとき、この血潮は全ての罪、汚れから私たちを洗い清める力があることを感謝します。黙示録12章を読むと、本当にこのサタンが日夜兄弟たちの告発者として訴え続けている、罪に定め続けている。その時生徒たちは何をしたんですか。今日の賛美の中でもありました、子羊の血とその証の言葉のゆえに彼に打ち勝った。子羊の血を自分の告白、子羊の血を自分の宣言とするとき、そのサタンの告発、罪の訴え、それに打ち勝つ力を主が与えてくださることを感謝します。コロサイの手紙の中には、私たちを責め立てるすべての不利な債務証書が無効化された、イエス様の血によって洗い清められた。主の御座、裁きの座に立つときに主が言われるでしょう、罪状書きが山のようにあります。サタンはその裁きの座の前でもう告発者として やってきて言います。主よ、この者にはこの罪、あの罪、この罪のリスト山のようにあります。この者が犯した罪はこれです。彼はこの者は御国を相続するものではなく、もう滅びへと向かう、私が引き取るものです。主の前に訴えるでしょう。しかしもし私たちがイエス様の血を告白し、イエス様の十字架に信頼しているのであれば、それを この悔い改め、イエス様の前に告白し、血による洗い清めを受けるのであれば、サタンがその告発状を持ってきたときに、父なる神は言われます。サタンよ、お前の訴えは不法である。私はこの者の中に罪を見出さない。そして告白状を見ると、罪状書きを見ると、なんとイエス様の血で全部が洗われて、それは白く塗り清めると原文では書かれているんです。それは借金ある人がこの当時のこの中において罪状書き、この借金借用書が書かれているんです。しかしその借金が許された時、裁判の席で全部それが白く塗られるんです。そしてもう借金なしと言われるんです。イエス様は十字架でその恵みを与えてくださいました。完了した。ギリシャ語ではテテレスタイという言葉は、直訳では借金がなくなったという言葉です。法的用語です。私たちが負うべき罪の重荷から解放された。それゆえに父は御座で、この者に私は罪を認めない、むしろこの者はイエスと同じ義を持つ者である、イエスキリストと同じ清さを持つ者である、イエスの血によってこの者は永遠の御国の相続者である。父なる神が裁きの座でそのように私たちに宣言してくださることを感謝します。なのでこのヘブルの手紙の記者は、イエス様の十字架から始め、私たちがどこに行くのか、死後に裁きが受けなければならない永遠の命の相続をするのか、それとも永遠の滅びに向かうのか、皆様その確信を持って生きることはとても重要な、人生の中で一番大切な選択です。この地上においては住む場所を選べます。
暖かいところにも住めますし、寒いところ、都会にも住めますし、自然の中でも住めます。北にも南にも東にも西にも、どこにでも世界中、私たちが住もうと思えば住めます。しかしこの人生の先にある世界においては、二つの住む場所しかありません。永遠の命か、永遠の滅びかです。そして永遠の命とは何かというと、明確です。主と一緒にいることが永遠の命です。永遠の滅びとは何でしょうか。主がおられないところに私たちが行くことです。永遠の滅びでも永遠に感覚があります。恥があります。もう悪臭が漂ってます。痛みがあります。苦しみがあります。今私たちが感じるのも、もっと敏感な痛み、苦しみ、恥、嘆き、悲しみ、永遠の滅びの中で味わい続けるんです。永遠に続くんです。生きてるんです。でも聖書はそれを死と呼びます。なぜかというと、主がおられない場所だからです。永遠の命とは主と共に生きる場所です。ぜひ皆様、今日という時に私たちは永遠の道を選び取ろうでありませんか。そして最後、私たちはこの一度目の過ぎ越しではなく、今度は二度目の過ぎ越しを経験するのが私たちです。28節の最後書かれてますね。一度目はこの罪を負うために来られた。しかし二度目は罪を負うためだけではなくて、彼を待ち望んでいる人々の、直訳では完全な救い、完全な贖い、私たちをこの地上から救い出し天へと引き入れ、すべての時代、歴史、聖書の約束の完成がなされる。これが終わりの時代の過ぎ越しです。それが今なされようとしています。その中でとても重要なのは、イエス様の血を受けること。皆さん、この質問だけさせてください。この過ぎ越しの時、血を門柱に塗りました。その中にはちょっと本当に性格の悪い人いたと思いますか。この過ぎ、いました。その中には神の律法、御言葉知らない人いたと思いますか。いました。しかし重要なのは、血の中にいたかどうかということです。血の中にいた者たちはみんな救われたんです。しかし地の外にあった者たちに裁きは下ります。それですので、私たちが本当に主の御前に立つことができる唯一の条件は、イエス・キリストの血潮、この方のゆえに私たちは贖いの恵みを受けることができることを感謝いたします。お祈りし賛美します。そしてその後祝祷したいと願います。イエス様の血潮を褒めたたえます。イエス様、その血によって私は贖われました。黙示録を読むと、天において本当に生徒たちが礼拝し賛美しているのは、まさにイエス様の贖いの技、救いの技、その血潮を褒めたたえていることを覚え感謝いたします。地上においても私たちはイエス様の血潮を褒めたたえます。今日、主よ、背きの罪が私の中心にあることがはっきりと分かりました。また咎があります。もう何世代にもわたって神に反逆し、神に背き、主よ、あなたに逆らって生きてきた先祖代々の罪を、主よ、許し取り除いてください。そして今、私の目の前にある罪、私の生き方、口の言葉、私の思いと心、すべてに身を結んだその罪から、どうか主よ、イエス様の血によって私を洗い清めてください。一緒に告白しましょう。天のお父様、私の背きの罪、咎、罪をすべて許してくださった十字架の恵みを感謝します。イエス様の血潮は私の罪のためにただ一度流された、神の偉大な恵みであることを信じて受け取ります。イエス様の血によって今私を洗って清めてください。この恵みを受け取ります。主に感謝します。我が救い主、贖い主、イエス・キリストのお名前によってお祈りいたします。
アーメン。素晴らしい主に感謝の拍手を捧げてまいりましょう。そしてイエス様の血を褒めたたえ、主の御前に礼拝捧げたいと願います。では祝祷いたします。仰ぎ来い願わくば、我らの主イエスキリストの偉大な恵み、天の父なる神の大いなる愛、聖霊なる主の親しき交わりが、この一週間もまた今よりとこしえまで我らと共にありますように。我らの贖い主、救い主イエスキリストのお名前を通して祝祷いたします。アーメン。アーメン。感謝します。我らの主にもう一度大きな拍手を捧げてまいりましょう。シャローム。お互いを祝福して礼拝閉じたいと思います。シャローム。